あ、こんにちは、片岡です。ただいまですね、匠の技という和菓子教室を行っております。半年でプロ並みの腕前になるように皆さん毎日練習していただいてます。はい、皆さんどのようになっているかということですね。これみかんですね。このような感じでみかん焼きました。ボタさんでーす。喋っていいか、はい、別にそんな勝手に適当に喋っていただいて大丈夫です。はい、今みかん作ってるところですね。すごい、こんな感じでできた、できた。加藤さんは映っても OK ですよね。全公開してるから。はい、うまくいってますね。今日はね、この大輪っていうのとこのみかんですね、みかんを作りました。で最後に私が作ったやつをこれ、この最後皮を剥いてみますね。はい、ペロッとなるのがね。あんまり熱いとこうね、こうそうやって皮を剥きますね。いかがでしょうか。おお、身が出てきました。ちゃんと身がついてきました。いかがでしょうか。完璧です。イエーイ。はい、まあこんな感じでですね、毎回やってますので。そうですね、もうちょっとこっちです。皆さんよかったらぜひ参加してください。ありがとうございました。皆さんさよなら。皆さんさよなら。